見るときは部屋を明るくして離れてみてね。ポケモンレジェンドアルセウス、やっていくよみんな。まだ後ろの方に、ああカバですね。というわけでこっからどうすんのか。電木隊長に報告しなきゃいけないんで、戻んなきゃいけないんだよな。いける？じゃあ、あ、いけるね。行くか。これはもうワープですわ。これはもう仕方ないよ、ワープですよ。何か張り付いているようです。何が？お、アンノーンだっけ今のポケモン。隋の遺跡の壁に、文字のような文様が刻まれているとウォルさんから聞いたことがありますが、とすると同じポケモンでありながら複数の姿を持つ種類なのかも。ポケモン図鑑に今のポケモン専用のページを追加するのです。あ、瞬時に追加できるんですね。アンノーン、ポケモン図鑑にアンノーンメモが追加された。おや、増やしたページに何か文字のようなものが。そういえば、アルセウスフォンが反応していましたね。何かを示しているのでしょうか。アンノーン調査メモ、ポケモン図鑑の表紙で、Y ボタンを押すとメモのページが開きます。謎の暗号文を手がかりに隠れたアンノーンを捕まえましょう。隠れたアンノーンは不思議な力で手持ちの、ポケモンボールを弾くため戦闘をすることはできません。ああ、そうかそうか。ポケモンボールか。モンスターボールは弾かないんだね。じゃあもう捕まえることしかできないっていうことが。村に戻ろうか。なんとかヒグマじゃないよ。あ、出迎えてくれましたね。やったぜ。団長室に急いで。え？うわ、めっちゃ、あれやん、キリッとしてるやん。え、どういうこと？何？なんかあったの？なんかあったん？なんかありました。ああ。とりあえずなんかあったらしいですね。わかります？ありがたくいけたくするよ。僕のために集めてくれたのだね。いや、すっかり忘れてましたね。ありがとう。空から降ってきても、いいやつはいいやつなんだな。それじゃあ、君からもらったオレンの実をポーチに詰めて、ポーチに詰めんなよ。君の期待に応えて、魂集めを頑張るよ。危ね危ね。魂集めってみ、読みよった。なんて恐ろしい。あれ、この人もなんかな。お客様が村に初めて訪れた時に着ていたお召し物、あれを見た時の衝撃がわかりますか。ズバリ未来を感じたのです。さあ、それは未来から来たからね。間違いありません。おしゃれに興味のある方ですね。それほどでもないな。であれば興味を持っていただけるよう、共におしゃれを研究いたしましょう。おっと、聞く耳を持たないぞ。調査隊であるお客様の力を、貸しくださいませ。グレンの湿地で、見かけるヒポポタスは、オスとメスで外見が異なるとか。見比べることで新しい衣装の着想を得られる、気がするのです。ぜひヒポポタスのオスとメスを見せてくださいませ。捕まえろって。あ
あんな凶暴なやつを捕まえろって。厳しいわ。まあでも格好はもうこれ一択ですからね。残念ながらファッションに関してはもうこれ一択ですね。まあ要は俺は俺より強いやつに会いに行くっていうことですね。はい。じゃあもうとっとと寄り道せずに行きましょう。だいぶ寄り道するからな。ただいま。帰ってきたよ。あれ？あ、門前払いしやがったかな。ねえ、なんやねん。大ごと、大ごとじゃぞ。大ごと？俺が話す。なんだよ、帰ってきて早々また問題かよ。金剛団の闘技クイーン、ドレディアが荒ぶっている。闘技クイーン。ひなつめ、俺にも隠していやがった。クイーン？ドレディア？クイーンってなんだ？ドレディア。ポケモンがメスならクイーンと呼ぶ。ドレディアはメスしかいねえからよ。あ、そういうことですか。で、そんな説明をしてる場合じゃねえ。いや、説明してくれよ。わかんないんだから。俺はわかんないんだから。話を聞こうにも、ひなつめ。ことぶき村のどこにもいねえんだ。うまそうに芋餅を食っていたぞ。まあ、わしの芋餅は絶品だからな。うるせえ。今それどころじゃねえだろ。真珠団のガチグマが暴れていた件、金剛団の飛脱が関わっているのであれば、二つの団はまた争いかねない。伝木の旦那、俺たちが争ったら銀河団はどうするんだよ。まあ、どちらの味方もしない。ほう、中立を貫くっていうことですね。つまり、どちらにも肩入れをすれば、もう一方と争うことになる。これから根ざす土地を荒らすわけにはいかぬ。そうだったよな。俺たちが争わないよう、親しみを込めて、あえて呼び捨てにしたいと申し出た。あえて呼び捨てにしたいと申し出た。だんだん介入するわけねえか。何か良い手立てを。知っているのではないか。ガチグマ、さあ。ガチグマか、さあ。そうだ、ガチグマはどうだ。あいつならどんな匂いもたどれるぜ。おお、気づいたか。気づいちゃったか。ガチグマに認められる器であれば、ドレディアも沈められるであろう。俺はドレディアのキングバ、舞台の戦場に向かうからよ。人にあだなすポケモンはすべて沈めよ。人にあだなすって。争いのない新天地を求めて、翡翠にやってきたのだからな。いやぁ、それ、ある意味新たなる火種になってんじゃん。日夏の悩み、ガチグマライドの、青色の反応を手がかりに、グレンの湿地で日夏を探す。人にあだなすポケモンはすべて沈めようって、人にあだなすっていうところがもう限定されてるよね。争いのない新天地を求めて翡翠にやってきたんだから。まあ、ポケモンにとっちゃちょっと迷惑な話ですよね。お前なんやねんつって。勝手に来てなんやねんつって。勝手に来て何を勝手におとなしくさせそうねんつって。ね、まあそんなこと言ったらもうキリはないですけどね。はい。あ、オートセブンね。特に何なんだ。あれ、奥なんかあるの。ん？なんか声した。あ、違う。あれはビッパか。お掃除お掃除ランランって言って。こんにちは。
これじゃあおちおち寝てられねえぜ。うわ、驚かせるなよ。どうしたの、驚きすぎ、驚きすぎですね。これはちょっと驚きすぎですね。ちょっと驚きすぎだから傷つきますね。いや、なんでもない。用があるなら後にしてくれ。何かあった？大丈夫？まあ何かあった。調査隊なら原因を突き止められるかもしれねえな。実は夜、家の中に気配を感じるんだ。おっと？おっと、ストーカーですか？何かバチバチ言ってるような。他にも焦げた木の実があったり、ガタゴト物音がしたり。調べると言ったら調査隊、家の中を調査してくれよ。調べると言ったら調査隊、いいですね、このセリフ。真夜中の怪奇現象。昼間は仕事なんでな、夜に頼んだぜ。ということで、今ぐらいがいいんじゃないのか。部屋の調査はできそうか？できます。家の中に何かいるんだ。とにかく隅々まで調べてくれよ。というわけで、家の中を調べましょうか。さてさて、調べる。黒い毛がついている。黒い毛がついている。黒い毛がついている。コイキングがデザイン。建築の巻物が入ってる。コイキングのステッキ。畳まれている。おっと、なんかいましたね。木の実が入っていたような香りがかすかにする。顔。土間の方から音がした。土間。ここだな、黒い毛。布の下から物音が聞こえた。さあ、どうします？何が出てきますかね？ちょっとホラーですね。びっくり？びっくりドッキリ？びっくりドッキリメカ！パチパチ。バチバチじゃないじゃん。パチパチ。めっちゃアングリ。火花が走り、何かが前を通り過ぎたようだ。電流火花が体を走るつって、そういうことじゃない。顔。畳の方から物音がした。電流火花。あ、ピチュー。変な音がしたが、調査隊無事か？あ、ピチュー、あ、ピチュー。あれ？このピチュー、もしかして。そんなわけないと思うが、森で怪我してたピチューか？なんだよ、この木の実？まさか、処置したお礼なのか？チュッ！あんなちょっと怪奇音出しといて、文字にするとチュッ！文章と、鳴き声が合ってないんですけど。待てよ。つまり家にいたのは、義理がたいピチューだったのか。一体どんな恐ろしい奴かと思ったが、無用の心配をしてしまったぜ。いいですね。いい相棒ができましたね。あんたには世話になったな。感謝を込めて、お礼だ。クリアした。七の実。七の実。それだけかよ。一体どんな恐ろしいやつかと思ったが、無用の心配になってしまったぜ。で、ピチューは？あ、そうなの。そうなの。単純にあれか。ただ木の実の恩返しをしただけなのか。ねえ、これを機に一緒に暮らしてもいいと思うんですけどね。
か音が、ビッパの声じゃないの、ビッパでしょ。ビッパじゃない。そういや、俺畑をなんかやってそのままだったな。まあいいや。行くぜ。じゃあ湿地を目指して行きましょう。外に出るのか。気をつけてな。で、ひなつね、ひなつの匂いをね、嗅ぎながら。嗅ぎながらじゃない。ひなつの匂いを追って、ね。さっきの女、あれはムベさんの芋餅を食ってたよな。そういや、夕顔さん、ガチグマに乗って、地中の宝を掘っていたっけな。なになに、あれは匂いに反応しているのかな。ガチグマはひなつの匂いが、青い反応でわかるようになった。はい。一瞬何の話をしてるのかと思ってね。ひなつの話をしたら、ガチグマの話をしたして、おい、とっちらかってんのかって。ゴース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 、こっちゴースですね。あー、ゴースですね。ゴースめっちゃ出てます。めっちゃこっち見てる。あ、消えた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 。あーあー、向こう行った向こう行った。あ、違います違います。あー、めっちゃ近い近い近い。ここまで来れば大丈夫でしょう。久々にポケモンゲットしたかったな。イキイキイナホー、イキイキイナホー、イキイキするぞ。ね、ビッパ頑張れ。ビッパ、ビッパ進化可能。あ、そっか、進化可能だったな。あー、めっちゃバレた。うるせえアホ。嘘。キャンセルされた。キャンセルされた。増えた。ダメなのか。ダメなのか。まあいいや。もういい。もういい。お前なんか知らん。おりゃ。あ、こんな感じで。夏の匂いを追って。何？ここになんかある。でいいの？ガチ？ガチ？ガチ？これで、あれ、これでどうするの？ここになんかある。あ、違う。ガチ？ここじゃない。ガチ、ここら辺めっちゃ反応してるんや。ガチ違うの？見えへん。このいや、ここやんな。ここでなんか反応、めっちゃ反応してるの。この先か。じゃあこれ登れって、そういうこと。ガチガチガチ。ガチさん、登れって。大沼の入り口ちゃうやん。
ダッシュダッシュダッシュ。こっち方面っていうことね。今のあそこの遺跡やと思ってたんやけど、あそ実際はあの遺跡の上、ぐらいかな。とりあえずじゃあここ遺跡やんけ。でこっち側になんか登れる？ガチ？ガチ登れる？ガチさん？ガチさん行ける？行けるね？行けるね？ガチさん登れるね？登れるね？登れるね？ガチさん登れるね？登れますね、あんた。登れる？登れる？ガチさん登れるね？いけるね、いけるね、これいけるね、ガチさんいけるね、登れるね、登れるね、登れるね、やったね、登れるね、登れるね、やったね、頂上いけるね、頂上いったね、やったぜ、やりましたぜ、やりましたぜ、登りましたぜ、ガチさん。いいっすね。でもここじゃないんやね。これが目的じゃないから。ちょっと降りよう。これ壊して鉄のかけら、これを挟まるし、でガチさんでしょ。ガチさん登れる？これ登れる？ファイトいける？いける？いけない？いけない？これいけない？これちょっと斜面があれか、直角すぎる。ここはいけるね。ガチショートカットで、こっち方面や、ね、ガチダイブ、ガチダイブって言ってね。あっ、そんなに待て、取れん、あ違うか、違うか。ガチガチ登れる？登れる？ああ、ガチいける、いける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 って、ガチいけるって、ガッチさんいけるって、ガチガチガチいけるって、いけるって、お前諦めんなって。いけるいけるいける、ガチいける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 、これはいける、ガチ！あー、ガチ！ガチ！あー、もう、ダメか、あー、ダメか。こっち方面。こっち。そうか。今思ったら俺まだ、沼地すら行って。めっちゃ遊んどったけど沼地行ってへん。あ、ベロリンガ、ベロリンガでしょこれ。めっちゃ舐めてくるやつでしょ。舐め猫みたいに舐めてくるやつでしょ。違う違う。あー、ガチさんちょっと待って。ガチさん、イワークだ、イワークがいる。で、こっち方面、こっち側、こっち側に、あ、いた。いましたよ、疑惑の女。ガチグマは？ありがとう。で、どうしてここに？芋餅。芋餅の匂いをたどったのか。あ、芋餅の匂いをたどったのか。芋餅か。美味しかったし、ことぶき村、面白かったな。私は、罰が当たったのか、ポケモンに追われ、足をひねっちゃった。いたいた、あなたが日夏だね。夕顔、おばあちゃん。
おばあちゃんよく、ついてきましたね。俺より早い。ひゃあの、ゆうがおさん、あたし、あれか、憧れの人に出会って、ついついこのどもってしまうっていう、そういうのじゃない。この通り、謝りますよ。あれ、おばあちゃんなんで謝んの？金剛の小娘と思い、あしらっていたことを含めて。わしが悪かったね。申し訳ない。ああ。あなたを甘く見ていてごめんなさいっていうことが。だって。ドレディアが荒ぶったのも、ガチグマが暴れたのも、あなたは悪くない。むしろ、2匹を助けようとしたんだろ？なのに、あなたの話を聞かなくてさ、これでは長く生きている意味がないよ。そう、人の話はちゃんと聞きなさいってね。おばあちゃんね、ほんとね、人の話をまず聞いて。ガチグマの時びっくりしたからね。いきなり借りていいって言って、貸したら、いきなりガチグマ呼び出すからね。あれびっくりしたから。いえ、私もきちんと説明できなくて。荒ぶったドレディアに近づいたガチグマが、ドレディアの香りで、おかしくなってしまったのに。ああ、そういうことか。ああ、まあ、一番最初に、荒ぶってしまったのがドレディアで、まあ、その花粉かなんかか。それをガチグマが、吸っちゃったせいで、まあ、連鎖的にガチグマも荒ぶってしまった。で、その原因がわからなかったばあちゃんは、その原因を、まあ一人でちょっと抱え込んでしまって、で、そこにやってきた日夏の話を、まともに聞かなかったってわけだ。で、それがめぐりめぐって、俺が、その、何？尻拭いをする羽目になったっていう。勘弁してよカバにだって襲われたんだぜ。なるほど。ガチグマについていた何かの粉は、ドレディアのものだった、ドレディアの、ものだね。ドレディアなのか、ドレディアなのか。で、その足、どうしたんだい？沈め玉の材料を集めていて、転んで足をひねって、ことぶき村を訪ねたのは、銀河団にガチグマのことを頼むのと、クラフトのことを教えてもらうためでもあったんだ。バサギリの、時に使ったあれのレシピを、教わりに来たのか。ラベン博士にスズメ玉のことを教わり、ドレディアの好きな餌を集めて、スズメ玉を作ってみたんだけど、銀河団の技術、すごいな。私もいろいろ教わりたいよ。じゃあ、ラベン博士の助手になればいいんじゃないかな。だったらよ、事態を解決しねえとな。あんたさ、次々とパッと現れないでくれる？びっくりする。リーダー、何一人で背負い込んでんだ？そんなに頼りないのか？俺は。まあ、頼りねえな。神王様を見たこともねえし。自己解決。ドレディアの異変も想像できなかったし。おい、日夏がこしらえた沈め玉。舞台の戦場まで運んでおくからよ。大丈夫ですからね。大丈夫ですからね。ドレディアを沈めてくれる。全部俺任せ。
いや、もう沈め玉、の材料を作りに、ね、その材料の作り、あ、じゃあ作り方を聞きに来たんだからさ、もうそれ、最後まで自分たちでやろうよ。それで万事解決ですよ。俺に押し付けないで。あなたはドレディアのキングバである。舞台の戦場に向かいなさいな。ひなつはわしと、相棒のビーダルで、ちゃんと連れて行きますからね。うんじゃねえんだよ。はあ、また戦いか。ちょっと待って。めっちゃこっち見てるんやけど。よろしくね、ビーダル。二人よね。みんな優しいな。みんな優しいんだよ。みんな優しいけど、俺に押し付けるんだよ。みんな優しいんだけど、俺に押し付けるんだよ。はい。ということで、時間もいいところなんで、今回この辺に、この辺で、終了したいと思います。おっと。セーブしとかないとね。違う、これじゃない。カリカリ残した。はい。というわけで、今回はこの辺で終了したいと思います。次回はですね、まあ、戦側に行って、ドレディアを沈めていきたいと思います。多分ね、玉投げアクションが待っていますんでね。はい。頑張ってやっていきましょう。それでは今回はこの辺で、バイバイ。チャンネル登録、よろしくお願いいたします。